さん、こんにちは。エルチチャンネルがお送りする、マリサンド、霊夢です。本日もリムワールド、続けていきます。マリサ、なんなの、あれは、そいつらは、JB さんが言っていた、頭の長い黒い怪物。昔、JB さんが勤めていた工場で事故があったって話。ああ、その原因はこいつららしい。むむ、俊敏な動きで凶暴性も高く、その圧倒的な数で押し寄せる。もし、一匹でもコロニー内に入れてしまったら大変なことになる。う？でも、戦いで守ってきたこの拠点、皆で作り上げたこのコロニーは、甘くないはずだよ。そうだな、霊夢。どんな敵が襲ってこようが、私たちの力を見せてやろうじゃないか。うん。では、ペットはコロニー内へ避難させ。コロニーの住民たちは全員、落ち着いて定位置にて待機だ。あいあいさー。敵が動き始めたよ。罠エリアに向かってくるようだ。数が多い。まとまって襲ってこられるのは面倒だ。銃で狙えるのは一体武器なのに。連射性のある武器は限られているからな。罠が効くようだから、数は減らせるはずだが。期待しよう。それにしてもすごい声。うむ。小さいのは足が速いが、体力は少ないようだな。トラップがうまく働いているね。黄緑色の体液が出ている。あれって、罠がなかったら大変だったわ。罠なしで正面から、あの群れを迎え撃ったと考えると。うん？想像しただけで怖い。お、IED トラップ発動。IED トラップはダメージが高い上に、発動範囲があるんだぜ。でも大きいのは倒れないでどんどん迫ってきてる。あの量の罠を踏んでいるのに。大きい奴はタフだ。それでも体力はかなり減らせている。うん、みんな、落ち着いて狙っていこう。よしよし。向かってきてるのはほぼ、大きい奴らだね。その中でもひときわ大きい個体がいる。あれは、おそらくクイーンだろう。じゃあ、あれが群れを敷地しているのかな。奴らの飛行はわからないが、とにかく行こう。おう、女王を倒した。女王を倒したところで、他の奴らを足止めはできないようだ。つまり、あの群れ全部を倒さないと終わらないってことだね。ああ、そういうことだ。みんな、頑張って。よしよし。最後の一匹。ほほう、終わったようだな。ふう、すごい数だった。取り残しもないようだし、戦闘は終了だ。はあ、どうなることかと思った。罠エリアの偉大さを改めて感じたな。そうだね。よし、あとは片付けと早急に罠を直さないと。あの怪物はどうするの？そうだな。解体しても肉は取れなさそうだし、仮装して燃やすしかないかな。お肉でも何か取れればいいんだけどね。とりあえず、了解です。お客さんから買い物しておこう。ふむ。旅人だからいつもの品揃え。おう、見て、マリサ。どうした？おう、最終ロケット兵器か。この前使ったロケランとは少し違うのかな。うむ、使い捨てなのは一緒で、一発のみの砲弾だが、威力と範囲が凄まじい。本当に最終兵器の名にふさわしいものだ。お客さん、買います。ぜひ売ってください。買えたようだな。うん、旅人なのにすごい武器を持っていたね。襲撃者じゃなくてよかったんだぜ。あれは撃ち込まれたら、壁があっても爆風が届くらしいからな。うわぁ、撃つときは注意が必要そうだね。うむ、後で保管庫に置いといてくれ。ペッチョ、シェンさんたちが地面を耕してるね。地面の質によって移動速度は変わる。床を張り巡らせれば移動しやすいし、逆に、沼などにすれば足をぬかるみに取られるだろう。罠エリアの一部が沼だったね。それで、ここに床でも作るの。実は、このエリアはまだ建築未定なんだ。畑エリアを拡張してもいいかなと思ったが、食料は売るほどあるし、どうしようかなと考えてる。ふむ。じゃあ、宇宙船建築エリアにするのはどう？宇宙船。そうだな。そろそろ場所も考えないといけなかったからな。それじゃ、この場所は宇宙船建築予定地にするんだぜ。いいね、宇宙船計画が具体的なものになりそうだ。うむ、地味に動物たちの調教も考えていたしな。戦闘訓練だっけ？そうだ、宇宙船を作り始めたら、それを狙った襲撃も増えるだろうからな。動物たちの助けも必要になることだろう。動物たちが危険にさらされるのは、フィジカルな面では動物は私たちより強い。それに、宇宙船を目指すというのは、生半可なことではないのだ。
確かに、ティラノサウルスやオオカミたちにも頼らないとね。むむ、疫病だと。え、疫病？コロニー内で海中が発見されたようだ。海中、寄生虫のことか。イナゴさん、ウガマさん、イルレさん、そしてクスクスさんの4人が感染しているらしい。どうしよう、手術するの？いや、時間はかかるが投薬治療で治せる。ほう、でもなんで寄生虫なんか。は、生物。この惑星では、果実にも寄生虫が潜んでいる場合があるからな。どこから、という判断は難しい。ふむ。とりあえず、4人には無理しないでもらおうね。むむ、ボマロープが暴走している。サイコウェーブの一種がこの辺りに吹き流れてきた影響らしい。正気を失い、暴れ出すのか。ボマロープって前に買った、爆発する生き物だよね。そうだ。対処が厄介なやつだな。わわわ、帰宅中のお客さんたちが。あれはまずい。ああ、どうしよう、襲われてる。急いで助けに向かうぞ。たどり着くまで頑張って。まさか帰宅する道中でこうなるとは。頑張って戦ってるけど、近接は危ないよ。ボマロープは、遠距離で距離を取りながら戦わないとな。爆発に巻き込まれちゃってる。ぬぬぬ。うわ、もろに爆発に当たったようだが。でも、意外に平気そう。あ、倒れた。さすがにダメだった。至急救助に向かうからね、待ってて。ふぅ、命に別状はなさそうだよ。ほう、それはよかった。でも、他の仲間の人は帰っちゃったね。うむ、私たちを信頼して任せると言って帰ったな。そっか、まあ、しばらくすれば完治するから、大丈夫ですよ。スランボが来たので、狩猟しに来たが。見て見て、マリサ、狼に懐かれた。それはそう訓練している最中だからな。えへへ、かわいい。おお、よしよし。ふむ。とりあえずスランボを狩ろうか。さあ、みんなで一斉に狙って狙って。よしよし、さすがの火力だな。もう一匹も。これくらいなら余裕だな。さあ、狼たちおいでー。えへへ。あ、あれ？どこへ行くの？おいでよー。どうしてみんな帰っちゃうの？私はここだよー。あ、待ってー。うちのおスイカは、ああ、甘いぞー。コロコロ実って、収穫の頃合いだな。えへへ、後でお塩をかけて食べるんだ。温室にしたおかげで、年中好きな野菜を食べられる。しかも最新の研究のおかげで、耕した地面は栄養豊富だし、サンライトは優秀だしで、野菜がとっても美味しいんだよねー。おかげで、お客さんたちにも好評なんだぜ。あ、そういえば海中の投薬治療の時間だ。今の時間はクスクスさんの番だったな。はい、クスクスさん、お薬飲んでから寝ましょうねー。おや、暴走したボマロープで怪我していた。お客さんが帰宅するようだな。もうすっかり良くなったみたいだね。これで、彼の派閥との関係性も良くなるな。おお、怪我した人を解放してもそうなるの？もちろん。へえ、それは良かった。お気をつけて帰ってくださいねー。あれからしばらく経ったが、クスクスさんたちの調子はどうかな？おお、完治したみたいだね。他の3人も体調は戻ったみたいだよ。ふむふむ。怪我していたお客さんも無事帰って、派閥の信頼度も上がって、霊夢がしっかり、治療と投薬をしてくれたおかげだ。えへへ、このナース霊夢にお任せあれ。手術はこのドクターマリサに任せるんだぜ。へっへっへ。それじゃあ、みんなの体調が戻ったようなので、今、コロニーで不足している素材を売買しに、キャラバンで行商を始めてみようか。おお、キャラバン行商。うむ、ウランやプラスチールを中心に購入していきたい。ほほう、それで、どこへ行商しに行くの？うむ。まずは、道路の通っている、身近な派閥へと向かってもらうんだぜ。道路って、その色のついた線。そうだ、この上を通れば目的地へ早く着くんだ。メンバーは、ロカさんとンガマさん、オウシさんとダイバーさん、それとチェンさんにお願いしようか。あと、買うものはウランとか重いやつだから、ハムスターたちを連れていかないとね。そうだな、コロニーで育てたハムスターたちの出番だ。あとは食料と寝袋、念のために医薬品と、売ろうと思っていた素材、それとシルバーを持って行ってもらわないとね。うむ、シルバーは2000くらいでいいかな。初めての行商でもあるから、そのくらいでいいと思うよ。よし、あとはみんなに任せようか。了解。
指定した荷物を積み込んでいるね。そこまで長旅になるわけではないが、道中には気をつけてもらいたい。というわけで今日はここまでです。最後まで見てくれてありがとうございます。それでは、ご視聴、ありがとうございました。